カの作曲家、ギロックのスケートをする子供たち。右手が伴奏、左手がメロディーをとっている曲です。曲の形式に音量バランスをきちんと意識して弾けると、ピアノはとても楽しくなります。明日もとっても楽しみです。